え、マルコいる？やわらいのクマ、私は必ずお前を倒す。ナディア、遊ぼう。シラト大好き。どうも、天空戦記シュラト楽主役の水谷優子です。基本的には役者と何ら変わりはない仕事だと思うんですよ。ただアニメーションだったりなんかすると、なんか本当にあの普通の可愛いちっちゃな女の子から、下手するとね、イルカの声だってあるかもしれないじゃないですか。そういうなんか幅広い想像力を使うことができる楽しさっていうんでしょうかね。もともと海が好きだったんですよ、それでなんかすごく落ち込んでる時とかに海に来ると、なんかこの潮の香りと波のこの規則的なザザンザーっていう音を聞いてるだけですごく心が安らぐっていうのがあって、ある時やっぱりここの江ノ島に来たんです。たら水族館があって、あ、じゃあ水族館でも見てみようかなと思って、自分は落ち込んでるじゃないですか、なんかちっちゃなことで。なんかイルカってね、なんて気持ちよさそうに無理なく美しいフォームで泳ぐんだろう。でなんかとにかくそのイルカの実際見た大きさとかジャンプ力とか泳ぎ方の美しさとか、いろんなことになんか全てが斬新で、なんかびっくりしちゃって、一気になんかイルカの虜になっちゃったんですね。でそれ以来なんか機会あるごとにその土地土地の水族館とか回っては、なんかいろんなイルカに会いに行ったりするようになっちゃいました。今日はなんかラッキーにも触らせていただけるということで、なんか触るとゴムみたいだとか、なんかいろいろ聞いたことあるんですが、実際に確かめてみたいと思います。耳に当てて、はい、はっ、うわー、すごい、すげー。握手しましたけど、ヒレはすごい硬いんですよ、なんかおもちゃみたいで。でもやっぱり頭のあたりは本当にゴムでできてるみたいで柔らかかったです。いい、触ったぞ。すごい、でも近くで見るとごっつ大きいですね。なんかさっきあのショーの説明で小錦よりも重いっていう大人になると、ね、説明がありましたけど、おいしい。はいよ、ダンスダンス、あー、やりますよ、すごい、うわー、冷たい、えらい、はい、ご褒美、もうすっかり私の弟子ですね。手を差し出す、待つ、フリッキック、死んだ、モーリー頑張れ、やったー。どうですか、やりましたね。おめでとうございます。これで私もマリンギャルになれるでしょうか。そうですね、頑張ってください。はい、頑張ります。よくわかんないけど、どうもありがとうございました。はい、どうもお疲れ様でした。